おはようございます。今日からは、このコンテナ冷蔵庫を、解体して撤去していきたいと思います。2台ありまして、このまずは電気系統が止まっているかどうかを確認して電気系統を外して、あとそれに付随する設備を撤去していきたいと思います。よろしくお願いします。
温度計です。
で今日は終わりたいと思います。ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価ボタンをお願いします。あともしよろしければコメントもよろしくお願いします。ありがとうございました。